木曜日の中日戦、このデッドボールを受けて左手首に激しい痛みが残る中、責任と意地で打席に立つ金本。巨人5番手は岡島。惜しくもショートゴロ、巨人が逃げ切りました。連続フルイニング出場の日本新記録を達成しました。広島時代にはユニフォームを鮮血で染めながら出場したことも。どんな痛みにも耐えた証。そして代打も代走も許されない走攻守揃って活躍を続けた証となる勲章。敵陣巨人ナインも偉業を称えます。甲子園80周年の夜はまさに歴史的な一夜となりました。ちょっと待って、喋れんのほんまに。